昼花火らしいです。色付き花火やね。風が結構強い。さあ、そろそろ夜花火が始まります。6時50分から9時20分やったかな。2時間半、ちょっと多めですけども楽しみです。それでは行ってみましょう。それでは
それでは。